打ち上げられたスペース X 社のスターシップというですね、ロケット失敗したことについて高層ビルみたいな、ロケットなんですけど、何もかもが規格外という1段目のスーパーヘビーブースターに33機、合計39機ものエンジンを使って切り離し、1段目はですね、逆噴射をして最終的には安全に陸地にある、リング状の構造物のところに着陸もちょっとできないんでキャッチするみたいな。2段目のスターシップは準軌道飛行して宇宙空間に行ってハワイのカウアイ島沖に逆噴射しながら着水をするっていう